みなさんこんにちは、サイカ映像です。よろしくお願いします。はい、今日はですね、青森県は結構車できましたよ。はい、田子町といえばニンニクですけれども、ニンニクを今日は買いに来たわけじゃなくて、帽子岡にですね、サンモールというね、商店街に来ましたね。はい、すごいね、今じゃ帽子岡にサンモール商店街ってのはね、これなんですよ。ここ見て、これすごくない？あ、この広くてラーメン屋さん、サンモールタコ商店街いいよね。ここなんか文房具とかな。で、ここですよ、ここ山田洋品店ですよ。いや、そこね、してないんじゃない？青森出たんですよね。青森出ましたね。そう、はい、そうです。それをいつだったっけな、ツイッターでなんか上げてませんでしたっけ。そうですね。ですよね。そうです。で、あ、青森出たんだっつって。そうなんですよ。これは俺堂々と被っていられるなっていう。なるほどですね。はい、ちょっとこれ一緒見て。あ、このサンパチキャップっていうね、これを今日はね、買いに来たんですよ。サンパチキャップ青森三の目確かみ五の部南部だね、地名が入ったキャップ、サンパチキャップ、地方キャップだね。この青森が出たっていうね、これをね、買いに来たんですよ。これね、ここもポイントなんですよ。このちっちゃい、そのうちの特産品だったりとか名物とかを刺繍してると。南部だったらこう桜とかね、青森はもう青森の形です、県の。よし、レッドの方があのアクセスが飛びましたか。あ、よかったよかった。あ、それはなんかよかったわ。嬉しい。これ青森のやつも、はい、ここ以外でも売ってるんでしたっけ。青森はあとサービスエクスなんですけど、繁殖センター。繁殖センター、なるほど。そうですよね、ここのやつがもうそれこそタッコですよね。そうですね。社長かぶってる。いえいえいえ、社長のプロバージョン。ここで見か開けないと入ってこない。今あるデザインの中だと一緒ごな5月中旬ぐらいまでしか。まあ八戸の家出身の小野さんにやっぱなんか、まあ、似合うのかなっていう。で、青森を見つけた、これだったら。そうですね。はい、っていうことで嬉しいです。今後じゃあこうやって増えていきそうですか、いろいろ。青森は青森キャップっていう形で売り出そうかな。あ、県内の全市町村となくなっちゃうと、切りない。確かに。じゃあ青森だけ先に作らせていただいて、なので県枠で作ったんですよ。なるほどね。そっか、これもう青森県なんだ。そうですね。なるほど、市じゃなくて。だからこの青森県のマーク形になってんだ。はい。あと黒い石なんですけど。あ、黒い石。なのでそちらのその取扱店さんの方で別注させていただいて、うん。もしかしたらまだそれが増え、仲間が増える。もしかしたら仲間が増えてくれるかなと。そうか。そしたら弘前も欲しいですもんね。そうするとそこで取り扱ってくれるお店ができればまたそういう話になるかもしれないってことですね。っていうことで、草ぜひという方、はい、お願いします。品薄ね。今のところここには何個かありますから。青森キャップ嬉しい。やっぱよかった。なんかこの2時間半かけて運転しながらドキドキしながら電話してもよかったんですけどね。一応やっぱ来てみてね、この間のお世話だったお礼も兼ねて、はい、あ、出した年からちょっと子供ないのって、まあ、あのうちの息子が私に似て頭でかいってサイズ的なサイズかぶってちょっと青森から来ました感出して、お世話になりました。本当にありがとうございます。はい、いい、突然来てありがとうございました。お邪魔しました。はい、何かありましたよろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。社長ありがとうございます。いい人、社長もね、社長も人に似合うでしょ。
見せてよ。あ、いいじゃん。ちょっとみんな丸めてかぶってたこうやってね、ちょっとね。よし、これで目的完了。いい匂いするね。ここいい匂いするわ。ぐるっと見てみよう、ここ3モールね。サイズ的にも深いくていいよね。美容室フレッシュで顔剃りしてくる。ここなんだろうね。電気屋さんがあって、ここはあれかな、日用品スコップあったりね。電気屋さんがあって、くださいなんすね。ここ何？あ、電気屋さん2つあるんだ。じゃあここのあっちにもあったもんね。でもこれ石がこれ分かる？こうなってる。これよ、タッコ牛タッコ豚専門店。これジゲムチュチュジゲムチュチュいいね。42周年だって。すごいね。行ってくるか。すみません、まあ、これはちょっと YouTube 撮りに出てて。そうですね、だいたいお昼休みで皆さんも来て、ここに並んでるのがタッコ、あ、タッコだ、タッコ牛。すごいね、これ超高級牛ですね。こんな綺麗に差し入ってる。良心的にね、でもそうですよね、はい、もっとしそうなんですよ。12段階評価の12番目のやつなので、あ、じゃあめちゃくちゃ最高級ランク、はい、どこに出しても恥ずかしくないのを、いつもの値段。うわー、頑張ってください。ええー、ね、普段よりめっちゃ高いんですけど。あ、そうなんですか。そうですよね、最高級ランクだったね。社長もなんかお風呂行って、そのままいや、素晴らしい。すみません、あと牛カルビを。すごいね、肉だよ。ありがとうございます。バーガーできました。はい、ありがとうございます。バーガーできました。嬉しい。こんな、これは普通にもシンプルに焼いて。そうですね、焼いて、はい、なんか普通に塩コショウとかでいいんですか？はい、全然大丈夫ですか？はい、すみません、じゃあお会計お願いします。お願いします。あれじゃん。あ、そうだそうですね、ここじゃないですよ。すいません、もうなんかここで全部やってくれるんじゃないか。すいません、ありがとうございます。飲み物かな、あと飲み物かも、飲み物かな。ちょっとコーラ飲みてえな。ハンバーガーのコーラです。あ、こういう感じなんだ。呼吸バーガーよ。合計金額は3735円です。よろしければ。最高だね、タッコ牛。楽しみ、ハンバーガーと最高の流れじゃん。やっぱここ面白いんだよね、サンモールタッコ商店街。最高でした。こちらで美味しいこのバーガー、バーガー、これを買ったわけですよ。これチャンネル登録、高評価お願いします。お願いします。オッケー、よいしょ。ズーン。肉うまいね。肉めっちゃうま。うまっ。これソースがニンニク入ってて。
ニンニクソースこれ。より肉をうまくさせる。最高だね。ここに住んでるとね。すっごいんだこれ。この帽子も。合う。合う。タッコ町でタッコ牛、そしてタッコのニンニク使ったも食うとやっぱいいね。これはもうみんなにぜひ食べてほしい。来たら、ね、肉の昼揚げですから、ぜひ来て、ハンバーガー、お肉、そしてこのキャップ注目して見てみてください。以上、戦火映像でした。さよなら。